皆さん、こんにちは。ファンキーサークスプレイヤーの藤野美幸です。今日は、ちょっと面白い奏法がありますので、そちらの方をご紹介したいと思います。はい。今日はですね、もうタイトルからして、ちょっとおかしなことになっていますけども、これ、フラットサードでアホになると、 ブルーノートスケールのフレーズがかっこよくなる。ね、これどういうことかと言いますとですね、ブルーノートスケールっていうのは、これですよね、これ。これのフラット3って書いてる、ね、これ3番目がフラットしてますよっていう意味なんですけども、この音をちょっといじるだけでかっこよくなりますよ、ということなんです。 例えばこんなフレーズがあるとしますねはい今の最後の音なんですけどもこれを普通に吹きましたでこの最後の音がフラットサードなんですけどもこの音をですねちょっと半音までいかないぐらいちょっとピッチを下げるんです そうするとですね、こんな感じです。はい、わかりましたでしょうか。最後の音だけ、ちょっとピッチを下げて吹いたんです。そうするとですね、普通に吹いてるよりも、よりブルージーな感じに聞こえるということなんです。で。 これがですね、もっとわかりやすい例がありますので、ちょっとそっちをやってみましょう。<music> はい、これ、ご存知ですよね。メッシオ・パーカーさんのフレーズ、えー、言うなれば、I feel good。ジェームス・ブラウンさんの曲で、その感想でメッシオ・パーカーさんが吹いているサックスソロです。はい。 実はこの曲、私の著書、ディスコソウルでですね、取り上げています。I Feel Good という曲です。で、でその I Feel Good は、アルトサックスで言うと21ページの15小節目に出てきます。これのですね、2小節目の最後のレのナチュラルの音ですね。うん ごめんなさい、これちょっと楽譜乗せることができないんですけども最後の音はレのナチュラルで終わっていますこれをですねちょっとピッチを下げるっていう感じで吹いたんですそうするとですね普通にでって吹くよりもでってちょっとアホっぽくなるんですよアホっぽくっていう表現ちょっとね分かりにくいかもしれないんですけど はい、これね、ピッチをちょっと下げることによって、その黒人さんが醸し出す雰囲気っていうのが出せるんですね。で、これなんでアホっぽいっていうタイトルをつけたのかと言いますと、ですね、覚えてます。あの鍋厚さんって、一、二、三、四、五、六。このギャグですよね。これに近いんですよ、このノリに近いんです。 真顔で普通にかっこよく吹いいて最後の音だけこういう感じです、ね、うん。もう少しイメージを説明するとしたらよくその黒人さんとかがジャムセッションの時とかにねよくこういうふうにふざけて吹いたりとかね弾いたりとかギターの人なんか特にやるんじゃないですかね。ちょっとこうピッチを下げてブルージーな雰囲気を出す。ね これですね、うん。で、これ、もう一つ私の著書シリーズで出てくる曲があります。これです。じゃーんフランクソウルに収録されているプレイザットファンキーミュージックこの中にですね、今の双方が出てくるところがあります。これは、このボーカルの人がそのように歌っています。ちょっとどんな感じか吹いてみますね。 はい、最後の音。これもフラットサードの音なんです。このフラットサードの音のところを若干ピッチを落としました。はい、そうするとよりブルージーな感じに聞こえますよということです。では最後にどうやってピッチを落とすのという説明をしておきますね。はい、方法です。これね、ちょっと顎の下に手を置いていただいて、うー おー「お」の時ぐらいの顎の落とし具合これぐらい顎を落として拭きます。うーー「うーおうおうこのように顎を落として吹くとピッチは下がりますのでちょっとやってみてください。うーー「うーおうおう」この「うーおう」の形により口の中が、ね、広くなるんです口の中が広くなるんです。 うおうおーねこれちょっとあの手をね、顎の下に当ててもらって下がっているというのを実感しながらやってみてください。うおうおう。とうおう。とおう。とおーこれでピッチは落ちます。はい。はい。ということでですね、今日はタイトルにはこのような形で書いていましたが、とてもファンキーな フレーズになりますよということをレクチャーさせていただきました。皆さんぜひトライしてみてくださいね。これ著書の中でも模範演奏ってやっているんですけども、こちらでもまたね、新たにね、ソロとかも違う感じで模範演奏とかアップしてみたいなと思ってますので、ぜひそちらも楽しみにしていてください。それではですね、今日も最後までご視聴いただきまして、本当にありがとうございます。ぜひチャンネル登録、そして よろしければ高評価ボタンもぜひぜひよろしくお願いしますそれでは次の動画でお会いしましょうありがとうございました